は4年ショートバンド愛知隊です。よろしくお願いします。初めましての方もいると思うので、まず自己紹介したいと思います。じゃあ元からお願いします。はい、ベースの元です。これから活動です。はい、ということでね、楽しかった2日間の取材もいよいよ残すところあと少しとなってしまいました。まずはですね、開催が危ぶまれる中、開催に向けて、たくさん準備してくれた梅の皆さん、そして会場の準備、設営をしてくれた都会の皆さん、本当にありがとうございます。1、2年と出場してきたこのスタイルアルのステージに、ラストイヤーにまた戻ってくることができて、本当に心から嬉しく思っております。そしてですね、私たち1年生の時から、ちょいちょい公開のイベントとかも、出たりしていたんですが、やっぱりこの校内の主催とか学祭とか、そういう内部のイベントっていうのは特別な思い入れがあって、すごく大切な場所です。さっきも舞台裏で、フランボワーズのエンジンなんか踏んじゃったりして、ちょっとフランを聞いてるときに、こううるっと来てました。はい、っていうね、すごく、ライブラグっていうのはね、こう大切な場所なので、後輩の皆さんも、これからたくさんいろんな人と、バンドを組んで校内のライブ積極的に出て、どんどん盛り上げていってもらえたらなと思います。それで、3月には、卒業ライブがあります。私たち